おはようございます。茨城県のね、海岸から撮影しております。寒いね、今日。マイナス7度。寒い。でね、今日のビーチクリーン、収穫はこちら。まずね、これね、こんな感じですね。これ袋1個と、これね、ロープ。浜にね、もじゃもじゃに絡まってたロープがあったんだけど、結構束になっててね、とりあえず5回かな ?4 回忘れちゃったけど、とりあえずひとまとまりは処理できましたね。これ持って帰ればね。ということで、一段落ですね。こんな感じ。もうそろそろ日の出だね。さあ、今日も一日が始まります。じゃあやっていこう。
どうも。いやね、やっぱね、この時間だけでもね、やっぱこう気持ちがね、すごいいいよね。まあ海がね、近くにない人もね、まあ公園とかね、日の出が見えるとこで、まあ一日の始まりをね、こういう風に始めてもらえると、いいと思います。それじゃあまた良い一日を。こんにちは。今日はね、これ紅はるか、これ食べてきます。食べてみよう。いただきます。どうかな。うん。甘いな、これ。今回ね、茨城県産のね、紅はるか。これ砂糖入れなくても全然甘いっすね。美味しいね。まあ、こんな感じで。これじゃあいただきます。